北海道選挙区からは12人が立候補している参議院選挙。今日から道内各地で期日前投票が始まっています。札幌市北区の区民センターでは今朝から次々に市民が訪れ一票を投じていました。期日前投票所は道内179市町村の396箇所に設置されます。投開票日前日の来月9日まで長く開いている会場では午前8時半から午後8時にかけて投票することができ、さらに札幌市内の半数の会場では混雑を避けるため午後9時まで延長されます。また6つの市と町では参院選としては初めて投票箱を載せた車が地域を巡回する移動式の期日前投票所が設けられます。